おやっとさもりもりモーリー TV もりもりモーリー、視覚障害者アーティストのモーリーです。今回は緑内障の特徴を一つご紹介したいと思います。それではどうぞ。はい、というわけで何が特徴かと言いますと、一般の方より光が眩しく見えております。眩しいという症状の特徴として挙げられている緑内障がこちらの緑内障となっております。緑内障の症状によってもその方その方で違うと思うのですが、僕の場合だと結構眩しく見えております。モリモリモーリー。で、主に僕自身どういう時に眩しさを感じるかというと、まず一つ目が地下鉄とかから出てきた時の外の光が結構眩しかったりします。地下鉄の暗さと外の太陽の明るさで結構こう目が痛いまではいかないですけど、こうライトを当てられている感覚に近いなと思うぐらい眩しさを感じます。真夏の太陽とかはすごく太陽の光がとても強いので結構こう眩しかったりして、なおさらこうアスファルトだったり近くにある車とかがこう反射してそれがこう目に入っているとなおさら眩しさを感じてて、結構目がねこうなって、なんかこうっていうぐらい結構しんどい時はありますね。対策としては目を休めてあげたり、あとはやっぱメガネかな。メガネとかでなんかこう茶色いレンズにできるメガネとかもあるみたいなので、そちらで対応している人もいるのかな。他にもね、いろいろ対策ができるのではないかなと思います。モリモリモーリー。はい、という感じでした。眩しいのもねなかなか大変ですが頑張っていきましょう。緑内障の方だったり視覚に障害のある方、皆様はこう眩しい方はどのように対策しておりますか？もし対策方法ありましたらコメント欄でお待ちしております。よろしくお願いします。それではモリモリモーリー。